奏するチューバのタビーは記念コンサートで演奏した笛吹バーの物語と同じ作者の作品だそうです。今回も私がナレーションを務めますのでどうぞよろしくお願いします。このチューバの旅の主人公はもちろんチューバなんですけども、もう一人、いえもう一匹ですね、カエルが脇役として登場します。ではカエルくんを呼んでみましょう。カエルくん、カエルくん、こんにちは。これが台本なんだけど、カエルくん、もう大丈夫？そういえばカエルくん、今日演奏してくれる鷲宮ウィンドアンサンブルって知ってる？この間もこのね、ショーホールで演奏したものね。じゃあ指揮者の江川さんは知ってる？じゃあチューバを演奏してくれる佐々木義輝さんは？なら大丈夫ね。それではお話を始めましょう。昔々あるところに吹奏楽団がいました。彼らはいつものように一生懸命に練習をしていました。クラリネットがチューニングの音を出し、他のクラリネットが合わせます。続いて他の木管楽器たちも音合わせをします。それから吹奏楽団は音階を元気よく吹き始めました。競い合うのに急ぎで、もっと早く、もっと早く。でも少し太ったチューバのタビーはプカプカと吹いています。でもすごくゆっくり。なんて綺麗な音なんだろうとタビーは思いました。でもため息が出てしまいました。どうしたのとピッコロのピーボが言いました。ああとタビ、いつも新しい音楽をやるとき、君たちはいつも素敵なメロディーを任せられるけど、僕はそんなメロディーを吹いたことがないんだ。誰もチューバのために素敵なメロディーを書いてくれないんだ。そして最初にクラリネットが愛らしいメロディーを踊るように吹き始めました。そしてフルートに向かって、次どうぞと叫びました。わかったわとフルート。次は私たちの番ねとトランペット。
ったメロディーを拾い上げ元の形に戻し始めました。君は本当にバカだねと金管楽器たち。トランペットさんごめんなさいとタビー。